BBT 大学に入学し、日々刺激の多い毎日送っています。それと同時に日本の現状、世界的立場、教育システムの懸念など講義を通して耳にする中で、このままどこまで衰退していくのだろうと恐怖すら感じます。大前学長から見て、今後のグローバル社会で最も注目されていてお手本となるような国、どこかあるのでしょうか。日本との決定的な違いも含めて教えてくださいと。私はスイスと言ってますね。スイスは日本がそのままストレートにお手本になるかどうか分かりませんけれども、非常にしぶといで、自分たちがもともとは600万人ぐらいの人口しかなかったんですが、今は780万ですよね。それから意外なことをやっている。スイスは有名なのは税制などを優遇して金持ちに引っ越してきてもらうという、こういうことも有名ですけれども、やはり何と言ってもですね、国民開閉制度とかね、それからその国民の直接投票、いわゆる直接民主主義、代議士を選ぶんじゃなくてね、直接民主主義でもって、いろいろ意思決定をしていくという、そういうところがユニークですね。それから世界企業がたくさんある、驚くほど多くの世界企業がたくさんありますし、それから何と言っても人様に攻撃をされた時にはすぐ反発できるだけの軍事力と訓練を少ない人間でもってやってますよね。だから40、50になっても一度兵隊に行った人は数年に一回、兵役に戻されてね、いつまでもちゃんと山を歩いて攻撃できるようにする、防衛できるようにしてるとか、この辺ですね。でこれがその企業に現れていて、スイス企業っていうのは例えばその人口少ないのに製薬業なんかは非常に強いしね、極めて根本的な開発をしてるし、語学力としてはその英語、フランス語、ドイツ語は国民みんなできるし、一部にはイタリア語のできるところもあると。でこれをこう見てるとね、この国は簡単には滅ばないだろうなと、こけないだろうなと、簡単には衰えないだろうなと、機械の会社を見てもね、それから薬品の会社を見ても、化学を見てもね、それからサービス業の方を見てもね、結構世界的な企業がたくさんあるんですね。でその他にね、いわゆるその WHO とか、FIFA なんかもそうですけどね、みんなヘッドクォーターを世界中から呼んでね、衛星中立のスイスにどうぞなんつってね、やってますよね。だから私はやっぱりそのスイスというのは生活レベルが非常に高いと、風光明媚なとこですけれども、そういうそのものを一つこうなんていうか先進国の憧れの姿とするとね、したたかな部分っていうのは結構あるわけですよ。だから日本なんかもスイスの半分でもその、爪の赤煎じてね、したたかにすればいいし、子供の頃からそのなんて言いますか、親が世界中に散っちゃいますから、だから子供たちは全寮制の学校でもって育ちますんでね、そういう意味では世界中から来ている人たちと一緒に、全寮制の中で育っていくと。で親はアルゼンチンに行っちゃって長い間帰ってこないと、夏休みだけその親のところ行くとかね、そういうふうなことを見るとですね、グローバル化っていうのはどうなんですかとかね、レッツスピークイングリッシュなんていうね、その社内公用語英語なんてね、そんなことでもってそのなんていうかドタバタしてるようなところを見るとね、次元がちょっと違う、全然違うよね。で私も、マキンゼスイス事務所あったんでよく行きましたけどね、私も大学院の時 の MIT の、ルームメイトが全員スイス人だったんですよ、で一人だけイタリア人がある時期来たんですけどね、でこのスイス人で、そのスイス人だった私の原子力のクラスメートでもあったハンス・フィデマーって男、これはこいつについては何回か書きましたけど、今でもスイスに行くとね、彼に泊まるんですけどね、本当にね、議論の好きなね、くたびれる男なんですね。だから気合い入れて彼のとこ泊まんないとね、散々ね、いろんな論戦をね、こう挑んでくるわけですよね。でも優れた男ですよ。なんていうのかな、昔、こんな国と戦いたくないなと思ったのはね、あんな男が向こうのね、タンクの中に入ってたらね、やっぱりこう、四方八方こうやって考えるだろうなと思ってね、私もやっぱり、ルームメイトがそういうやつだったんでね、随分とね、トレーニングになりましたよ。いい経験になりましたね。あたかもスイスで育ったかのごとくね、ルームメイトみんなそうでしたから。
まあ、そういうことで私の答えは、スイスじゃないかなと思いますね、はい、もちろんデンマークとかフィンランドとかね、うん、ノルウェーとかスウェーデンとか、参考にすべき国はドイツなんかもそうですけどね、はい、ありますよ、はい、それはね、うん、でもやっぱりスイスみたいなところはね、あまりにもこう特徴があるということでね、山国スイス、山国日本、いけるんじゃないのっていう、こういう感じもなきにしもあらずということですね、はい。